党中へ。目指すは朱子肉林よ。董卓、あざ名は忠英。北方の清涼出身の豪族である。領州の偏将と関水が反乱を起こすと、朝廷から鎮圧を命じられる。世のためでも帝のためでもなく、彼はただ己のために兵を挙げた。各地で黄巾党とやらが暴動を起こし、陛下は大変お心を痛めていらっしゃいます。たかが賊とが陛下を悩ませるなどあってはならぬこと。その上、今度は領州で関水が強賊と手を結び反乱を起こしたというではありませんか。そんな暴挙を許しておくわけにはいきません。私たちは いつまでもダラダラと話しおって。ほう、領州の平定をこのわしに任せるとな。その通りでございます。陛下のためぜひとも力を尽くされますよ。帝などどうでもよいが、これはわしが地位を得るまたとない好機よ。これは朱子肉林の世への第一歩じゃ。董卓様、いいんですかい。指揮官の張温様はじめ他の官軍はすでに戦っていますが。ふん、やらせておけばよいではないか。そうよ、奴らが疲れるまで戦わせておく。それで最後におじい様がおいしいところを持っていくのよ。おお、さすがは可愛い姫じゃ。わしの考えることをよくわかっておるの。当然だわ。ねえおじい様、関水ってどんなやつなの？ふん、反乱するしか能のないつまらん男よ。じゃが今回ばかりは見直したぞ。その首を持ってわしを出世させようというのじゃからな。おじい様の役に立とうなんて殊勝な心がけね。ご褒美にとっても残酷に叩きのめしてやらなくっちゃ。もちろんじゃ姫。ふん、長恩ごときに乱が収められるものか。わしがアホどもを根絶やしにしてくれるわ。私は後方で楽しむことにするわ。おじい様、奴らに目にもの見せてやって。死ねえ。
ご入り用で。またお待ちしてます。私たちで守るぞ。敵の狙いはこの地と見た。者ども、守備を固めよう。敵の痛いところをついておくか。狙うはあの地だ。行くぞ。殺しじゃ。行こう、わしらと共に来い。助けてやったおん、忘れるでないぞ。おお、味方か。助かったぞ。私を安全なところまで護衛してくれ。敵の総大将、逃がしはせぬ。わしが必ず長恩を討つ。味方か。すまん、どうやらお前の奮戦に助けられている。つまらん世話を焼かせおって。この借りは何倍にもして返してもらうぞ。助けられた恩義は乳働きでお返ししよう。バトンは俺が引き受けた。助かったか。感謝するぞ。私は一度長安まで引こう。なんという強さ。ここは引く。わしが負けるはずがあるまい。ぐわあを変えてきたのだ。テイフ、トロアイだ。兵糧庫を奪い、関水の度肝を抜いてやれ。
承知した。敵の兵糧を我らのものにしてご覧に入れよう。趙王なんぞに任せられるか。わしが指揮を取る。全軍関水へ突撃する。よし、やってやるぜ。守ってばっかじゃつまんねえからな。敵の足場を崩し、戦意を損。止まれ。ここらで一戦ありそうだ。守りを固めておくぞ。デミエ、後方から官軍が襲来。味方が動揺しております。まさかそちらから来ようとは。えい、みんな落ち着いて対応せよ。足場を崩し、戦意を損。ここまでか。全軍撤退せよ。敵がわしの力に恐れを出して逃げていくわ。反乱を収めたのはこの孔忠英よ。敵将、このわしが討ち取ったわ。おじい様、とっても素敵だったわ。あの残酷な戦いぶり、私も見習わなくちゃ。喜ぶ顔も愛らしいの。誇りまみれの戦場で疲れたであろう。長安に戻ったらねぎらいに何でも欲しいものを買うてやろう。領主平定、この功績があれば朝廷の中枢に食い込めよう。そうなればどんな贅沢も思いのままよ。楽しみね。董卓殿、領州の平定見事。我が主段慶様がこたびの勝利を祝し宴を開きたいとのこと。洛陽でお待ちしておりますゆえ、ぜひ。段慶といえば朝廷で実権を握る宦官十条寺の一人。董卓殿の活躍を見てその力を利用できると考えたのだろう。ふん、心配せずともよい。利用してやるのはこちらの方よ。早速奴に取り入ってわしの地位を上げねばの。ならば賄賂を用意しておくといい。貴殿は己に利をもたらすもの。そう確信すれば。ふん、良い考えじゃな奉公。そうと決まれば早速金を集めるぞ。まもなく宦官の段慶殿が出立するようです。お急ぎください。宦官どもめがめつくたかりおって。じゃがこれもわしの野望のためよ。向こうです。ほう、忠義の証。近々お前には大きな戦を任せることになるかもしれん。活躍を。
そこで名を挙げればさらなる地位が転がり込んでくるはずじゃ。主治肉林の世、いよいよ道筋が見えてきたわ。これでまた一歩主治肉林の世に近づいたわ。大きな戦とは黄金刀の鎮圧。わしだけでなく露職や候補数までこの戦を任されているのは気に食わんが、まあここで。そうすればおじい様はもっと偉くなれるの？なれるじゃろうとも。ここで功を挙げればさらに官位が上がり朝廷を牛耳る立場になれよう。宦官ごときに使われるのはこれが最後かもしれんの。素敵だわ。おじい様の昇進のためにも公金なんてさっさと。任せておくがよい。公金の奴らの屍、主治肉林の世への。この騒ぎを収めれば名声は思いのままよ。公金の親玉聴覚を打ち滅ぼすのじゃ。今のわしの兵力では死と心もとないの。官軍の兵をこき使えればよいのじゃが。見よ、これぞ天より授かりし奇跡。な、急に現れたぞ。どうなってるんだ。よし、直ちに守備配置につけ、来たる戦闘に備えるのだ。すでにお前は我が主張、私の罠に翻弄されるがよい。ですな。狙いは定まった。敵の足場を崩し戦意を損。私の命運はここまでか。兄上に天の加護があらんことは。敵将、このわしが討ち取ったわ。
わしが負けるはずがあるまい。おお、実に見事なお手並みですな。わしが手出しをする間もありませぬ。お見事な武勇、頼もしいですな。うわあ、変異などとくだらんことを。この国はわしのものになるのじゃ。まさに立つべし。ゴングども、天の奇跡を見よ。えい、天の力のせいでまともに戦えぬ。誰でもよい、聴覚を打つのだ。天狗、天狗たる氷の力を我に与えよ。進め、我らが軍の屈強さ思い知らせてやれ。狙いは定まった。敵の足場を崩し全員を損。敵の足場を崩し戦意を損。狙いは定まった。敵の足場を崩し戦意を損。狙いは定まった。敵の足場を崩し戦意を損。おお、天意よ、我に力を授けたまえ。わからん者は皆死刑じゃ。この地の攻防は戦局を左右し、私たちで守るぞ。その天の獣め、ご主が苦しむよ。天はお許しに。聴覚はわしが討ち取ったわ。これで富も名声も思いのままよ。天の力だかなんだか知らんが、大した敵ではなかったわ。まあ踏み台としてはちょうどよかろう。すごいわおじい様、これで昇進間違いなし。その通りじゃ姫、他の奴らの子も奪い取ってやったからの、わし以上に取り立てられる者などおるまい。トウタク様、この度はご昇進おめでとうござい。当然のことじゃがな。これでわしは朝廷内でも大きな発言力を得た。主治肉林の世がぐっと。じゃがこうなってくると宦官どもが邪魔よ。ここまで上り詰めた以上、もはや奴らに利用価値はない。それどころか権力を争い。お耳に入れたいことがございます。一部で気になる噂が流れております。袁紹と家臣が手を組み、十条寺ら。おお、袁紹か。わしの野望の実現のため、今度は
あやつに役に立ってもらうとするかの。報告に聞いてないわ。反抗したやつなど一族郎党を根絶やしにするのじゃ。朝鮮よ、もっと地高寄れ。董卓よ、何様になったつもりだ。主食にふけり、好き勝手に命を出す。これでは宦官どもの方がまだマシではないか。提言か、うるさいやつじゃ。わしに指図するつもりか。何者じゃこやつは。我が義理の息子呂布だ。キューバならば誰にも負けぬ。無論貴様にもな。良いな董卓よ、これ以上の横暴は許さんぞ。うん、呂布と言ったか。なかなかに使えそうなやつじゃ。やつを抱き込み提言を消させれば全てがわしの思い通りよ。呂布を抱き込むためにも気前のいいところを見せんとな。財宝、酒、美女を送りつの挑戦。果たしてそうでしょうか。呂布様の力を頼みにしようと今まで多くの方々が贈り物をされたと聞きます。ですが呂布様の心は誰もが喜ぶ品を送っても呂布様を動かすことはできないかと。真に心に響く贈り物でなければ。確かにそうかもしれん。李寿よ、奴をよく。はっ。李祝ならば呂布をよく知っているかと。面倒じゃが会ってみるかの。呂布か。うるさい提言には宝の持ち腐れよ。李祝に話を聞き出し奴を抱き込むとするか。の情報。
に襲われております。お助けを。てめえ手を出すんじゃねえ。こいつが仕入れた最高の馬、俺がもらう。クソ、てめえさえ邪魔しなけりゃ。おかげさまで助かりました。はい、両馬、ちょうど最高の両馬を預かっておりますよ。こちらの関戸馬は火に千里をかけます。え、助けた霊によこせ。あ、それはもう馬がご入り用で。またお待ちしてます。呂布殿は見回りに出ておられて不在です。行き先は確か。何の用だ。そう睨むでない。お前に見せたいものがあっての。いい馬だ。この関とは一日に千里をかける名馬よ。これに乗って戦場をかければいくらでもクズどもを蹴散らせよう。自慢の馬を見せつけに来たというわけか。わしはそんなに器の小さい男ではないわ。この馬はお前にくれてやろう。わしにつくならの話じゃがの。なぜ俺がお前に使えねばならん。呂布よ、お前の噂は聞いておるぞ。最強の武を持つ鬼神だそうじゃな。そう呼ばれるほどの強さを持ちながら、なぜ帝元なぞのおもりに甘んじておる。やつのもとではその武勇を存分に振るえまい。貴様なら俺を楽しませられると。わしには天下をつかみ種子肉林の世を築くという野望がある。当然多くの敵が帝元の下にいるよりよほど楽しませてやれると思うがの。ふん、その言葉。うまくいったわ。
もはや平原など死んだも同然じゃ。帝を擁したわしに逆らうとは、呂布よ、今すぐ帝元のもとへ赴き、奴を始末するのじゃ。偉そうに指示されるのは気に食わん。まあいい、つまらん戦は早く終わらせたいからな。偉そうなのはどちらじゃ。朝鮮、そなたは奴と共に行け。奴の武勇は頼もしいが、あの性格じゃ気が変わって帝元にね。承知いたしました、董卓様。行くぞ。わしの邪魔をすればどうなるか思い知らせてくれるわ。わしに歯向かうとどうなるか、帝元や他のアホどもに教えてやるのじゃ。ただの雑魚だ。さっさと終わらせるぞ。馬がご入り用で。またお待ちしてます。調査、お前がなぜここにいる。下がって城で待っている。私も共にお連れください。宝仙様の武をこの目で見てみたいのです。ふっ、ああ、董卓の目に止まったらどうしよう。ふっ、雑魚ども、貴様らでは俺の相手など務まらん。どけ。あの呂布様が敵だなんて、無理だ。俺たちじゃかないこねえ。これは董卓さん。ではま。ねじ伏せてやったわ。敵将、このわしが討ち取ったわ。うまくいったの。さすがわしじゃ。いつもながらお見事な武勇。策の出番もありませんな。
我らはここに留まり守りの陣を敷くぞ。己道卓呂布をたぶらかすとは、一体奴に何を吹き込んだのだ。今さんそれを知ってどうする。貴様はここで死ぬのじゃ。朝廷に弓引く大逆人董卓め、いずれ貴様にも報いが。アホが、わしに盾つくから犬死にすることになるのじゃ。平原殿にはこれ以上近づかせぬ。我が武にかけてここで打ち倒してくれる。おお、貴様もなかなか使いそうな男よ。わしのもとに力ずくでも来させてやるわ。これで朝廷はわしの思うがま、わしに逆らう勢力はもはや炎症のみ。じゃがまずは宴が先じゃ。わしの天下を祝うのじゃから豪勢にやらねばのう。主公よれ朝鮮。今夜はそなたもわしを祝う舞をせよ。よいな。はい。ウイやつよ。呂布よ、お前もご苦労じゃった。今宵の宴は存分に楽しむがよい。くだらん。俺は戦えればそれでいい。なんじゃつまらん。まあよい、今日は派手に祝おうぞ。おじいさま、生意気にもおじいさまに会いたいと言ってるやつがいるみたいなの。ほう、その身の程知らず。そうそうって名乗ってたわ。贈り物。まったく、おじいさまに取り入るつもりかしら。ほう、やつは確か炎章の旧友じゃったな。わしが朝廷を支配した今、貢ぎ物を持って炎章を裏切ってわしにつくのか、はたまたわしを撃とうとでも言うのか。おじいさま。姫よ、心配はいらぬ。わしには強い番犬がおるゆえの、早速やつに会ってみるとするか。わしの首を狙うとは身の程知らずめが。誰の命でもない、わし自身が決めたことよ。ここでわしが子孫じようとも、貴様の行く末は変わらん。棒で支配し、欲のままに振る舞う世はすぐ終わりを迎えよう。ふん、占い式取りか。くだらんことを言う前に、まずは生きながらえる努力でもしたらどうじゃ。ならばそうさせてもらおう。チュ
小賢しい真似を。やつめ、城の中に兵を潜ませておったか。そうそう、落葉から出すな。わしに刃を向けた罪、その首を持って。あの戦線、手を貸した方がよかろうな。俺たちが奪い取る。私が出向いてやるわ。ありがたく待ってなさい。かからぬ者は皆死刑じゃ。わしの命を狙って生きて帰れると思うな。暴走の魔法を引っ捕らえるのじゃ。ここで貴様らに猛徳を打たせはせん。俺が命に変えても守ってみせるわ。猛徳、無事逃げてくれ。わしとて無策で乗り込みはせん。弓兵、追手に矢を追いかけよう。一番で抜かるとはな。バカめ、わしから逃げられると思うたか。貴様は残虐の限りを尽くして罰してくれるわ。逃げられるとは。逃げ回るネズミに興味はない。勝手なやつめ。まあ良いわ。やつ一人逃がしたところでわしの天、主治肉林の世、誰にも邪魔はさせんぞ。何？炎章が連合軍を率い楽葉を目指しているじゃと。はっ。炎章の董卓打つべしの激文に応え集まった諸侯は多数。炎術、曹操、孫権、張博、方針、連合軍の規模はかなりのものです。ほう、面白い。何が面白いものか。このわしに逆らうとはふざけおって。わしに歯向かう者は皆殺しじゃ。敵の総大将、炎章などただのアホじゃ。さっさと八つ裂きにしてやれ。我らの進む先は誰にも阻ませぬ。
目障りなとこは潰しちまうか。お前らついてこい。来やがれ連合軍の兵ども。俺がいる限りこの止水艦は抜かせねえ。水艦の攻略が進んでおらぬか。勝者を用意せよ。わしも止水艦へ向かう。敵を蹴散らせ。我らの進む先は誰にも阻ませぬ。敵を蹴散らせ。我らの進む先は誰にも阻ませぬ。そう思う時の前に立つか。ならば撃つのみよ。宝物はみなし系じゃ。ここまでか。とてもこの借りはいずれ別の戦場で返す。敵将、このわしが討ち取ったわ。の痛いところをついておくか。狙うはあの地だ。行くぞ。この程度の隙も破れぬか。どうか次に俺は下がらせてもらうぞ。敵将、このわしが討ち取ったわ。さすがですな。俺の活躍の場残しといてくださいよ。いやー、これはダメだ。止水艦を破る前に俺が破れちまった。弱すぎるぞ連合軍。この火油ある限り止水艦は鉄壁よ。負けるはずがあるまい。その勢い誰にも止められますまい。
足が負けるはずがあるまい。ぐあははは。おお、素晴らしきお働き。手を取るのだ。敵を蹴散らせ。我らの進む先は誰にも阻ませぬ。制することが戦のコツよ。敵拠点を攻め、我らのものとするぞ。敵を蹴散らせ。我らの進む先は誰にも阻ませぬ。この槍型を見習ってみるわ。
しちまうか。お前らついてこい。手の輩に敗れるとは、かの炎本書の名に傷がついたではないか。思い知ったか虫けらども、貴様らが束になろうとわしには勝てぬわ。敵将、このわしが討ち取ったわ。わしに逆らうからこうなるのじゃ。ですが、連合軍はまだ諦めていない様子。遠からず再び攻めてくるでしょ。心配するな、長さん。何度でも叩き潰してやればいいだけのこと。その方が俺、宝泉様、そんな面倒はごめんじゃ。帝を連れて長安に行くぞ。そこを新たな都とするのじゃ。逃げるというのか。ふざけるな。俺はまだ暴れ足りんぞ。知ったことか。それよりわしの主治肉林の世の方が大事じゃ。わしのや、落葉中の宝を集めるのじゃ。すでに死んだ者たちに財宝など不要。そうじゃ、落葉には火を払っておけ。そんな、グッフッフ、奴らを落葉で足止めできればこの先わしの邪魔をする者はおらぬ。ゆっくりちょ、も申し上げます。曹操とその配下が、このままでは長安にたどり着く前に。何、一度は逃げ出したネズミの分際でどこまでも邪魔をしよって、曹操どもを蹴散らせ。よいか、絶対に帝を奪われてはならぬぞ。曹操めえ、どこまで邪魔するつもりじゃ。長安に先回りしておるネズミをとっとと殺せ。救いするのだ。進撃部隊、出撃せよ。伝令、後方から曹操軍が追撃してきます。己曹操め、くだらん真似を。さっさと何とかするのじゃ。わしが負けるはずがあるまい。ぐわーははははは。
盾とし何人も抜かせはせん。なんと固い守りだ。これを突破するなど不可能だぞ。来ましたか。長安には入れさせません。私が止めます。出遅れては私の存在する意味が。今行きます。進め、我らが軍の屈強さ思い知らせてやれ。進め、我らが軍の屈強さ思い知らせてやれ。思い知らせてやれ。長安へ進軍してやれ。わしが負けるはずがあるまい。ぐわっはっはっは。おう、いい、その調子で進め。第二陣、奴の追撃を開始せよ。
しまいました。トータクを帝を逃がすわけにはいかん。第三陣出撃し奴を追うのだ。三国無双のようだ。よし、ここで防御体制を取るのだ。私が討ち取ったわ。いいぞ、その調子で進め。止めればならなかったのに。ここで負けるかよ、俺。
まだ続いている嫌な予感は何だ。この先生は俺たちが死守する。帰り道にされるとは、双剣駒としての役割果たせなかったか。歴史をこのわしが討ち取ったわ。いいぞ、その調子で進め。調子で進め。敵将、このわしが討ち取ったわ。素晴らしいご武勇です。見入ってしまいました。来てやられたか。董卓の一味などに遅れを取るとはな。虫キャラどもは片付いたわ。さっさと長安へ入り、主治に愚人の宴を開くぞ。わしが負けるはずがあるまい。おお、素晴らしきお働き。董卓は連合軍を完膚なきまでに叩きのめした。長安への遷都も成功させ、この世の春を謳歌する。もはや自分に逆らう者は誰もいない。董卓は下びた野望の達成に思いを馳せる。彼の高笑いは未来永劫続くかと思われた。虫けらどもめ、全く鬱陶しい。わしを誰だと思っておる。漢の小国、唐中英じゃぞ。そこは天主様の御座にございます。
天使さえ意のままに告げ替えたのじゃ。もはやこの国はわしのものも同然よ。ゆくゆくはわしが、いや、こう作って天使に据えるというのも面白そうじゃ。トウタク様、とうとうこの時が参りました。おお、どうした朝鮮。いつものそなたとは違うの。何を突っ立っておる。さっさと出ていかぬか。なんだ呂布よ、こんな時に来るとは野暮なやつめ。まあいい、お前たちがいればわしの出自肉人の夢は叶ったも同然よ。ガーガーハハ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 ハ